てくれ。無駄な努力からの歌だけで乗ろうとしていい。キーパーソルトの鉄則かな。あいつ球持たせりゃすげえんだけど。羽見えてる。飛んでるみたい。村田、足入んなかった？大丈夫？そっち？止めたボールに乗っちゃって大丈夫ですか？村田そんな悪くない。アウトで振り返る。村田大丈夫？俺なんか村田の方が重症に見えたよ。成長。なんつったの？今度は取った。危ねえってあいつなんだアウトでもいいだろ。アウトだよ。どう触ったのか分かんない。見ててすげえ。あ、惜しい。いや、お前も大概やから。ガッツだけは認める。だから入らなかった。あれ説得させてもいいよ。
村さんの冷静すぎる。冷静すぎる。相当懸垂してたんですか？あいつ結局だよあいつ。